カバさんが入で。だって書いてあるやつ見よう。あ、ペンギンがいる。ペンギンがいるね。カテカティンティカティカティン。レッサーパンダがまさかあそこのてっぺんまで登れたらすごいよ。でもあんなに登れるんだね。お、シャオちゃん。ティカティカティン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 。